たまらんさん、人生にとって、竹井さんにとって人生の成功とはどういうことだと思います？だって人生の成功いや、人はさ、人によってはね、あの成功の尺度が変わるから、うん、俺にとってだけだよ。俺にとってはの成功はやっぱりフォーカスしてるのが、なるべく長生きすることっていうのと、より多くの人に自分を認知してもらうことっていう、この2つに俺はテーマを置いてるので、その2つがの高さがどんどん高くなっていくことが、あの今考えてる成功です。だけど別にあの俺はもうあの人生の成功とかなんて全く気にしてなくて、もう生まれた時点で俺の人生はもう100点満点だと思ってるから、どんなに貧乏になろうが、もうどんなに苦しいことが起きようが、どんなに人に裏切られようが、何されようが、あのどんなに不遇を受けようが、もう生きてる時点でもう俺はラッキーって思ってるから、うひょーって思ってんだよ、生まれてきて。だってさ、みんなこれ何度もこのライブでも話してるけど、みんな考えてみてよね、もしだよ、俺の父ちゃんがさ、母ちゃんと出会う日にさ、なんかさ、電車乗り遅れただのさ、なお金取ろ落としただのさ、わかんないけどさ、なんか重要だと思ってなくてそこに行かなかったりさ、なんかのきっかけで出会いをなくしてた、もしくはうちの母ちゃんと会う前に運命の人に出会っちゃってた、僕の可愛い子にフラッと行っちゃってたとかさ、またもしくはさ、俺を作るあのその行為をする日にさ、たまたま腹下ってて腹壊してうーっつってもう早く寝ちゃったとかさ、もうそれだけでもう俺じゃないわけじゃんね。父ちゃんがさ、もう俺にたどり着く、俺を作る日にたどり着く前にさ、一回でも多くさ、わかんない、マスターベーションをしてたらさ、もう俺じゃないわけじゃん。それはもうとてつもない奇跡の連続で、たまたま時間その時にうちの母親と親父が性行為をして、俺の元になってるあの精子君がうわーって1億匹の中でうわーって勝ち残って到着ってこう受精したわけでしょ、うん、で残りの1匹が猛烈な能力を持ってて、俺より先にたどり着いてた俺ではなかったわけじゃない、うん、そんなミラクルみたいな奇跡から俺は生まれてるわけじゃない。しかもそれが俺だけではなく、俺の親父も俺のじいさんもひいじいさんもその前もその前も全員が猛烈なミラクルの確率の中からその人を生み出して今じゃない、何百といる私の先祖の一人が一回でも多く、あの浴場してたりとか、はい、あのすっ転んで膝怪我したりとかしてたら、もう俺はいないわけだから、地球上に生まれてないわけだから、そんな風にして生まれたこの人生を、あの多少経済的だとか文化的に成功するかしないかで不幸だなんて思うように使ったらもったいねえわなって思ってんだわ。だからもうこんなにラッキーで、うわこうやって物が見える、こうやってさ物を触れる、嗅げる、聞ける、食える、排泄できる、心臓はずっと動いてる、こんなに大きくなりましたみたいな、こんな肉体を持ってさ、地球上に生物として生まれたってことはもう奇跡だから、あなたね。だからもうそんな社会での成功なんてものどうでもよくて、うん、そんなことが人生の一番大事なものではないっていうのもはっきり分かってるから、うん、だけどせっかく生まれてこういう国に生きてるんだから、じゃあこういう国では、うん、こんな活動をしたいな、でせっかくそんな活動をするなら、うん、自分があの認められて世の中にやっぱり名を知られるぐらいの実績を残したいなっていう欲があるから、それに向かってお仕事頑張ったりスポーツ頑張ったりとかしてるだけで、もうあのそのチャレンジがうまくいったかどうかなんてのはどうでもよくて、そのチャレンジをしてること自体がもう俺にとっては1万点ぐらいの成功なんで、はい、そういう気持ちで生きてます。勝ちたかったら登録しとけ。